お話します。何かというと、よくいるやつです。俺さ、本気出したらできんだけど、本気出さないだけなんだよ。ね、あ、笑ってる方は魅力あるんですかね。はい、違うですね。はい、そういう方が僕の事務所にやってきました。おー、厄介なやつ来たなと思いながらね、このお話聞きましたが。はい、じゃあいつ本気出すのって言ったらね、結局いろんなお話を聞いていくと、みんなね、失敗したい人いないじゃないですか。失敗が怖いんですよね。うん、で、努力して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 、結果伴ってこなければ、それを失敗してしまったら一歩も出ない。うん、きっとあると思うんですね。で、その人が考えている努力って、なんかちょっとね、スケールが大きすぎるんですよ。うん、なんか後戻りできないような努力。うん、でも、僕ね、その時にお話しました。アリンコの一歩って知ってるかいって、うん。アリンコの一歩ってどれぐらいだと思う？そしたら、アリンコ1ミリぐらい。正解なんですよ。アリンコの一歩ってぴったり1ミリと言われてます。アリンコって一日中歩いてんだよな。一、うん、日中歩いてるからすごい距離歩くんじゃないですか。でも一歩は1ミリなんだ。アリンコぐらい歩いてみるかって言ったんです。アリンコぐらい努力してみるか。そしたら365日アリンコみたいに歩いてたら、まあ300、僕ね頭悪いんで計算できないですけど、360センチぐらいね歩けるんだよと。言ってあげました。だからね、自分の努力を甘く見ないでという、こととともに、大体ね、そういう人っていうのは、失敗した時に周りの人から、あだこだ言われるのを嫌がってます。だから人の目ばっか気にすんなよ、うん、自分のやりたいことをやりなさい、自分がやりたいことに1ミリずつ努力しなさいという話をしました。そしてね、その子に送った歌です。ありのままでなんですけどね、はい、これサビのところにですね、つまんねえっていう言葉が出てきます。はい、皆さん自分の中にあるね、つまんねえという思いをね、これ僕と一緒に吐き出してみましょうかね。はい、会場がまた一つになる、そんな瞬間を作ってみたいと思います。どうやるかというとね、僕がつまんねえって言ったらそのままつまんねえって繰り返してください。はい、ちょっと練習してみますね。こんな感じです。どんな感じかというと、そんな人生つまんねえ、つまんねえ、つまんねえ、つまんねえって感じです。おっ、バッチリじゃん。何？全国連れて行きたくなりますね。僕の講演会にぜひ桜で来てください。もう行けそうですね。そのまま行きます。じゃあぶっつけ本番です。行きましょう。ありのままで。ありの一歩1ミリずつで迷わず行く、ありのままで一生懸命に迷わず行く。だけど僕は人だ、失敗は許されない。だから石橋叩き叩き、ついに渡らずじまい。行くよ。そんな人生つまんねえ、はい、つまんねえ、つまんねえ、つまんねえ。ありがとうございます。